何、社会保障を支えるために必要なんだ、そういうことよく聞くじゃないですか。だから消費税必要なんだって思い込んでません？でも事実違いますよ。間違ってます。テレビ新聞とかでは言いません。説明をいたします。なぜ消費税が必要なのか。はい、こちらグラフが出ました。階段状に左から右に下がっていくんですね。昭和の終わりから平成の終わりにかけて下がり続けているものは何でしょうか。こちら法人税です。法人税率が下がり続けているよというグラフなんですね。どうしてこんな法人だけ、大企業だけ減税してもらえるの。皆さんしてもらった覚えありますか。ここ数十年の中で彼らはどうして減税が可能になるかって言ったら、こちらです。縦に入っている3、5、8、10、消費税なんですよ。消費税が上がる前後で必ず法人税は下がる約束になってるんです。消費税が上がるたびに法人税は減税される。だから経団連が今週1で週に1回消費税上げろってことを言い続けてるんです。でこれはずっと前から、どれぐらい前からって言ったら1989年が消費税スタートなので、その前の議論見てみてください。このものズバリが書いてあるんですよ。どうして消費税が必要なのかってことに関して、直間比率の是正と書かれてます。直間って何？直接と間接の頭文字、直間。比率の是正、つまりは直接税下げるために間接税入れろっていうのが直間比率の是正なんです、彼らの言う。つまり何かって言ったら、大企業が儲かってそこからたくさん取られるの勘弁になって、俺たちの税金を安くするために他から取れやっていうのが消費税の元祖、元々の話なんです。それがもう今 10% まで上がっちゃってるんです。で結局納税額はどんどん減っていくわけですよ。大企業儲かってるんですよ。この10年毎年過去最高益なんですよ。毎年この中に過去最高益毎年更新してますって方どれぐらいいらっしゃいます。いらっしゃった金持ちがぜひ寄付金ください。それ、ありがとうございます。ひどい話でしょ。お金が足りない、税金を取らなきゃいけないって言うんだったら、まずこっから取れよって話じゃないですか。30年の不況の中でコロナも来て物価高で、で今や日本国内って 6.5人に1人が貧困なんですよ。これって先進国の中でアメリカも韓国も抜いちゃったんです。先進国の中でナンバーワンの貧困国なんです。人々を貧困にさせる政治なんです。この状態なのにまだ皆さんから絞り取って俺たちに安くしろって言い続けてるのが経団連をはじめとする銭毛バンドなんです。ありえないでしょこんなの。金がいるって言うんだったら先こっちから取れやって普通じゃないですか。ないところから取るな、あるところから取れが税金の基本なんですね。とそりゃそうですよ、当たり前なんです。でもそれを大きく歪めて数十年の間国内を貧しくしてきちゃったんですよ。結果どうなったかって、物が売れなくなるんですよ。だって皆さん負担が大きくなるから物を買いづらくなるでしょ。消費税上がるたびに物を買いづらくなる、買い控えるっていうことは、物が売れないから物を作ったとしても安い物を作らなきゃいけなくなるっていう底辺競争なんです、30年の間で。賃金も安くなる、底辺競争なんですよ。結局30年この国蓋開けてみたらどうなったかって言ったら、もう極東の島国、ジャパンズナンバーワンっていう地位から大きく転落して没落国家、世界から相手にされないっていう状況なんですよ。 G7 になんとか食らいついてなんかお仲間に入れてもらおうっていうような努力を日々してるっていうのが現状がある。それだけですよ。終わった国として扱われてる。それが一番腹立つんです私。それが一番腹立つ。だってジャパンズナンバーワン、世界の経済の先頭を走るぐらいの勢いが日本だったんですよ。世界の中でね、世界の GDP って皆さんご存知の通り、みんなの儲けを足したものなんですよね。日本の GDP って言ったら日本国内のみんなの儲けを足したもの。じゃあ世界の GDP って言ったら世界の儲けを足したもの。その世界の GDP の中で日本がどれぐらいのシェアがあったかって、こちらなんですよ。1995年、 17.2% あったんです。すごくないですか。世界経済の 17.2% が日本だったんですよ。すごい時がありましたね。そして時は流れて2021年、 5.2 まで下がったんですよ。この意味わかりますよね。みんなの儲けを合わせたものが GDP、
それがここまで落ち込んじゃった。で、予測として2040年ぐらいはどうなってるか、これコロナは加味されてません。 3.4 まで縮むという予測が出てるんですね。で、こちらはですね、これ内閣府経済社会法、経済社会総合研究所というところのデータをもとに作られたものです。並べますよ、全部こうなってるんです。左から95年は 17.2%、 そして2021年 5.2%、 3.4%、 こういう話。つまり何かって言ったら、いやそれはいつまでも先進国でいれるはずないだろう、成長し続けるなんて無理なんだよっていう人いるんですけど、何言ってるんですか。日本以外みんな成長し続けてるよ、みんな賃金上がり続けてるよ。で、日本だけこうなってるんです。どんどん経済のパイが小さくなってってる。経済のパイが小さくなるっていうのは何かって言ったら、一人一人の購買力、収入が落ちて物を買う力っていうのがどんどんそがれちゃってるんです。どうしてここまで収入が落ちていくという状況になったかって言ったら、先ほどお話しした通り消費税、一部の資本家たちだけを金持ちにさせるために、より儲けさせるために、みんなから金を絞り取る、ないところからも絞り取るっていうような税制を歪めるってことをやってきたこと、そしてもう一つ、資本家が儲けるために